はマロさんですね。マロさん、え、マロさん、はい、あ、いいわ、マロさんです。はい、ニックネームはマロです、はい。課長殿下のお話いつも感動しています、今の天皇がラストエンペラーのようですが、前天皇が生前退位されたことにどのような意味があるのでしょうか。急ぐ本当の理由は何ですかというご質問ですね。ここもね、ここも僕の考察なので正しいとは言えない。これを最初に言わないと間違えるのでね、僕の個人的な考察なんで正しいとは言えません。マロさんにですけど、まあみんなにですよね。ラストエンペラーっていうのは、実は、アスカさんが言われていました。ラストエンペラーなんだよっていう。僕が聞いていたのはラストエンペラーっていうことではなくて、126代で、世界の心が一つになるんだよって小さい時に聞いてたんで、126代って今の近所陛下なんですよ。の時に世界の心が一つになるって聞いてたんですよ。なので、まあラストエンペラーについては僕は実は聞いてなくてね、一つになるんですよっていうふうに聞いていたので、まあ、生前退位のことは言っていいのかな。まあ僕の個人的な考えなので、ね、でもまた飛鳥先生とも対談したりするじゃないですか。するする。だからまたそういう話にもなるかもしれないし、その時はね、今後、まあ、チャンネルで動画でまたそういう話も出るかもしれないので、うん、そうですね、はい。生前退位についてはちょっと触れておきますよ、せっかくなんでね。僕の考え方です。憲法の1条から8項までは、実はこれ日本が作った、憲法じゃないんですよ。だから憲法改正かどうかって言われてますけど、憲法改正ってすぐ憲法9条が戦争の何とかか関とかかって言うじゃないですか。憲法ってそれだけじゃないんで、もっと長たくさんあるので、その中の憲法の1条から8項までは天皇が政治をしないように縛ってるわけです。だから日本が作った、憲法ではないよって、もちろん口は出したでしょう。白洲次郎さんもいろいろと口出したと思いますけど、やっぱり日本が作った憲法ではないんです。なので憲法は 9条に限らず変えた方がいいんです。自分たちで作った方がいいんです。憲法9条そのまま残すか残さないか別の話で、残すなら残せばいいし、要は憲法は日本が作ってないので変えた方がいいんです。そしてその1条から8項まではマジによく調べれば出てきます。天皇が政治をしないように縛ってるわけです。なので、僕は今の上皇陛下が、天皇最後のあたりの時にですよ、天皇陛下の時に韓国と地縁であるというふうに、言われた時、僕はもう驚いた。どういうことかというと、韓国のお姫様というか向こうの女系は奥さんにこっちの天皇になってますよってことを言われたわけです。ということは男系女系関係なく、僕たちの天皇の中には韓国の人の血が入っているってことを言われたわけです。これって実は政治なんです。もう政治でしょ、政治。憲法の1条から8項までに触れているわけです。で、サンフランシスコ条約では憲法を、現天皇がこの憲法を違反した時には、内閣府が責任を取るとちゃんと書いてあります。サンフランシスコ条約に。だからそういうところも踏まえて、実は日本が作ってないってことと、それを言われた時に僕は驚いて、僕は当たり前のことだから嬉しかったけど、でも同時に日本政府はアメリカから叩かれるなと思ったんです。書いてあるね、叩かれなかった。そしてまた、2022年の去年の2月かな3月かな、水のフォーラムの時は鹿児島で、今の現、近所陛下、今の天皇陛下ですが、龍神の話と水の話をされたわけです。あれももう目から鱗が出たんですよ。驚いちゃって。だって神武統制の前の歴史は天皇は触れていませんもん、あんまり。だって神武天皇の前ですよ、前の話ですよ。竜の話って遺伝子の話だと思いますよ、分かんないけど、いわゆる僕たちの遺伝子の話。その話を触れられた時に、ああ岩合算院は出たんだろうなっていうふうにはちょっと個人的には思いました。世界が変わるためにもう動きなさいというふうに僕は感じました。でそれを聞いて翌年から、僕今ですよね、原爆の話もいつ話そうかと思ってました。うちのひいおじいちゃんが解体してソビエトに渡したんだって、三つ埋めにして核戦争を止めるためだっていう
まあそれもやっぱり今の陛下が、それを去年言われたので、もうどっかでは満を持して、事実かどうかはみんながそれぞれに考えてもらって、日本は昔から日本の国のことだけは考えてないよと、あるところでは世界を同じように、白人たちと同じように真似をして世界を征服していくんだと、領土を広げていくんだという報道もされたり、そういうことを思っている人たちもいます。僕は否定しますけど、でもそう思っている人もいます。原爆は天皇が主導して自分たちで長崎と広島に自分たちで地上で爆破させたんだという人たちもいます。僕は否定しますが、そういう人たちがいることも事実です。いいか悪いかは別として、そういうところも含めて、僕は去年の水の話と竜の話が出た時に、金城陛下ですよ、今の現のゴーサインが出たと思ったので、広安が解体してソビエトに渡したって話も、そこをもって言うことにしたんですよね。はい、まあそういうことで、まあ始まったんですよと思います。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい。